皆さんこんにちは。夫婦グルメ旅行チャンネルです。今回はシドニーにあるキーレストランのご紹介です。キーレストランは世界のベストレストラン50に何度も選ばれ、長年オーストラリア最高峰レストランの一つとされてきました。料理長ピーター・ギルマーの創造性あふれるお料理は、地元の食材を独自のアプローチでアレンジしているそう。どのようなクリエイティブなお料理がいただけるのか楽しみ。またこのレストランはシドニーの人気観光スポットロックスのすぐ隣にあり、さらにはハーバーブリッジのすぐ近くにあります。店内はこんな感じ。全面ガラス張りで開放的な雰囲気。そして目の前にはなんとディズニークルーズ船が。今回私たちは今朝まで乗船していたディズニーワンダー号がまた新たな乗客を乗せて出港する様子を見届けようと、出港時間に合わせて予約をしていたのです。窓の外のディズニーワンダー号を見ながら乾杯。ディズニークルーズでの素敵な思い出を振り返りつつ食事を楽しみたいと思います。ディナーコースは6皿と8皿のコースから選べるので、私たちは6皿のコースを選択しましたよ。それでは早速お料理のご紹介です。まずはフィンガーフードから。説明を聞きながら驚いたのは、うまみというキーワードが出てきたこと。さらには鰹節という言葉も。もはやうまみは世界でも認知されている味覚なんだと改めて実感してしまいました。こちらは乾燥昆布と鰹節ジュレの一品。口に入れた瞬間、舌に昆布が触れるとうまみが広がり、その後に上の鰹節のジュレが口の中に広がっていき、うまみの爆弾といった感じで、久しぶりの鰹節と昆布のうまみに私も夫も大感激でした。こちらはホワイトチョコとシーフードの一品。イタリアのトリュフが入っているとのことでしたが、そこまでトリュフの風味は強くありません。ホワイトチョコが薄くコーティングされており、パリパリ食感です。ホワイトチョコの中から海産物独特の塩味を感じられ、最後にホワイトチョコの甘みがくる面白い一品です。確かに甘いのとしょっぱいのの組み合わせは美味しいですよね。食べているとシェードが上がり、窓の外がクリアに。ディズニーワンダー号が少しずつ離岸していきます。このクルーズ船では7泊過ごしたのですが、本当にあっという間の素晴らしく楽しい滞在でした。なんだかとても寂しいけれど、今乗船している人たちにとってこれから楽しい時間が待っていると思うと嬉しくなってしまいますね。ディズニークルーズの動画は今後ご紹介予定なので、ご興味のある方はぜひご覧くださいね。ディズニークルーズは2028年に日本でも就航されるので、動画を見ていただくと船での過ごし方や客室、レストランなどのイメージをお持ちいただけるかもしれません。またクルーズ旅行が好きな方にもおすすめです。かなりエンタメ強めな時間を過ごせるので、楽しい船内生活を送れるはず。現在鋭意編集中ですので、今しばらくお待ちくださいね。さて、この時は夫とクルーズでの思い出話に花が咲きました。バイバイ、いつかまた乗りに来るからね。船が遠くに行くにつれて、また違った素晴らしい景色が見えてきました。オペラハウスです。なんとこのレストランはオペラハウスとハーバーブリッジを眺めながら美味しいお料理を楽しめるレストランなんですよ。
無事に船を見送ったら次のお料理が運ばれてきました。わー、可愛らしい一品です。生のハーバーウェイホタテに鰹節と燻製うなぎのクリーム、ナマコ、黒酢海藻を使ったお料理だそう。燻製うなぎのクリームとはとても斬新ですよね。見た目の美しさと斬新さに思わずときめいてしまうお料理です。今度はディズニークルーズ船ではなく、シドニーを代表するシンボルであるオペラハウスを眺めながらお料理を楽しもうと思います。うなぎの燻製クリームからうなぎの脂感をとても感じられ、身の旨味がしっかりとクリームに閉じ込められています。また下には海藻を混ぜた生地がパリッと揚げられており、ホタテのムチッと食感、うなぎのクリームのこっくり食感、生地のパリッと食感が素晴らしいハーモニーを奏でています。これには私も夫も思わず笑顔になってしまいました。お次はポーチドネイティブマロン、自家製コチュジャン、梅、ごま、柚子、マリーゴールドのお料理です。マロンは小型のロブスターのこと。また自家製コチュジャンは2年熟成させているそう。シェフこだわりの調味料のようですね。それにしてもこちらもコスモスの花びらで飾られた可愛らしい一品ですよね。コチュジャンがかなりスパイシーで、ごまのいい香りと食感がコチュジャンの存在感を高め、またマロン自体は主張が強くないのでコチュジャンの旨味を楽しめる一品です。そして2杯目は私も夫もシソを使ったモクテル。おすすめのものをと注文したら、まさかオーストラリアでシソのモクテルとは、とても嬉しいサプライズです。お次は一度にたくさんのお料理が運ばれてきましたよ。なんだかこだわりを感じる器ばかり。そして最後に運ばれてきたお料理の仕上げは、目の前でスープをかけて完成です。グリーンリップアワビ、クリスピーアーモンド、イカのミルク、蒸しカスタード、チキンスープの料理だそう。こちらはエクストラのパン。イングリッシュマフィンのような見た目ですよね。奥の小皿に乗ったバターをつけていただきます。一番奥の料理はエクストラのウォールナッツ。本物のウォールナッツの中に今回のお料理が4粒混ざっているのですが、皆さん見分けつきますか？スタッフの方がどれだろうと楽しい冗談を言って去っていきましたよ。まずはこちらから。このチキンスープがとんでもなく美味しくてびっくり。シンプルなスープなのですが、鶏の旨味が力強く感じられ、和食に通ずる何かを感じてしまいます。そしてさらに驚いたのは、蒸しカスタードと説明されたものはなんと茶碗蒸しだったんです。そのことをスタッフの方にお伝えすると、シェフは日本をはじめとしたアジアの料理にインスピレーションを受けているとのことで、まさに茶碗蒸しのようなものだとおっしゃっていました。イカや茶碗蒸しがチキンスープによく合います。食感もよく、とても美味しいお料理でしたよ。お次はエクストラのパン。パンケーキのようでもあり、ほんのり甘みもあります。片面ずつ焼き方が違うので、サクサクとふんわりを楽しめる面白いパンでしたよ。こちらのバターも塩味があり、ほんのり甘いパンによく合います。夫はとても気に入ったようです。
お次はこちら。確かに間違えてしまいそうな見た目ですよね。ウォールナッツに模したお料理なだけあり、ナッツの食感と風味を楽しめる一品で、かなりインパクトのあるお料理でしたよ。塩味が強いのでナッツの美味しさを引き立て、ふわふわの生地にもナッツが使われているようで美味しい。また刻んだトリュフも入っていて香りもいいです。あっという間に2粒食べてしまいました。お次はマットクラブダンプリング、タピオカのお料理。凝縮されたシーフードのスープの中にタピオカが入っています。こちらも近年のタピオカブームにインスピレーションを得て作られたお料理なのでしょうか。どんな感じかワクワクしてしまいますね。マットクラブダンプリングは餃子というよりかはイカの練り物とカニの真珠のような感じです。こちらも和食に通ずるものを感じる一品です。ここで夫はオーストラリア・ビクトリアの赤ワインを追加。すっきりめのピノノワールでとても飲みやすいそう。確かにサラサラと飲めてしまうワインでしたよ。そしてお次は豚肉の燻製コンフィ、プルーン、シェリービネガー、カリフラワー、クーティガル産ピーカンのお料理。豚肉に甘酸っぱいソースのよくある感じかと思いきや、これは私も夫も新感覚のびっくりなお料理でした。身がほぐれるほど柔らかでとても淡白なので、魚と勘違いしてもおかしくありません。油を落とした上品なチャーシューといった感じでしょうか。淡白の中にプルーンの甘酸っぱさがとてもいいアクセントになっていましたよ。ここからはデザートです。空気をたくさん含んだホワイトチョコは口に入れるとほどけて溶けてしまうほど軽やかで、とても癖になる美味しさと食感があります。下にはベリーのアイスクリームがあり、ホワイトチョコとの組み合わせは完璧でした。スプーンで砕いていただくのですが、このサクッと砕ける感じからも軽くて口の中ですぐに溶けてしまうのがお分かりいただけるかもしれません。またこちらはパッションフルーツのゼリーと、奥のこちらはチョコレートとブラックベリーのプティフールです。とても細かいゼリーの粒がたくさん乗っていて、口の中で細かな粒が四方八方にあふれていく感じが初めての体験です。下の生地のパリパリ感とつぶつぶ感が合わさって面白い。甘みが強くコーヒーにも合います。そしてそのコーヒーはなんと湯飲みで出されました。こちらのシェフは日本が好きなのかもしれません。オーストラリアはコーヒーへのこだわりの強い国なので、コーヒー自体もすごく美味しいです。シドニーコーヒーショップ巡りの動画も出す予定なので、ご興味のある方はぜひチャンネル登録してお待ちくださいね。無意識に湯飲み持ちしてしまいますね。そしてこちらはチョコの上にブラックベリーが乗っていて、ビターなチョコレートにブラックベリーの酸味が混ざり合って、甘みと苦みのバランスがとてもいいです。もちろんコーヒーにもよく合います。素晴らしい眺めを見ながらの食事はとても美味しく、楽しかった思い出のクルーズ船をお見送りした体験もまた一つ素敵な思い出になりました。こんな感じで今回はシドニーにあるキーレストランのご紹介でした。今後も様々なグルメや旅行をご紹介していきますので、ぜひチャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。
それではまた次の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。